マッシュですけど、今回もスクブスやっていくんですけど、今回はこちらですね、クラッシュオブクラブで強い奴らということでやっていきたいと思います。今回の動画では、ティア S な奴らですね、クラッシュオブクラブで強いヒーロー、そしてサブキャラ、そしてパワー、このあたりを喋っていければと思います。ぜひね、そんなキャラいるんだ、使ってみようとか、あれば参考にしていただければと思います。本編の前にチャンネル登録の方だけよろしくお願いいたします。現在、クリエイターコードを目指して毎日スクバス動画投稿中でございます。ぜひチャンネル登録で応援よろしくお願いいたします。はい、ということでやっていくんですけど、まずはね、ヒーローから喋っていきたいと思います。ヒーローに関しては結構喋っているので、ぜひそちらも見ていただきたいので、ちょっとサクッとにはなるんですけど、強いやつピックアップしていくと、まずは、スパイクということで、そりゃそうだろっていうところあるんですけど、このスパイクの強いところは、やっぱりね、範囲攻撃のサボテンボムが火力も高いし、序盤から中盤まで、もう初手突で敵を落とすこともできれば、あとは終盤にね、カニをどうひっくり返すかっていう、最後の最後の、それが伸びきったエリアの中でも非常に強いというところがやっぱポイントでございます。スパイク専用モードと言っていいくらい今は強いので、スパイクが育成できてる人はもう文句なしで使った方がいいと思います。で、2番目におすすめのヒーローとしては、バーバリアンキング、こちらですね。やっぱり強みとしては、終盤もしっかり立ち回りっていうのが大事ですね。そもそもやっぱババキンは足も遅いので、そんな初手突っていう感じではないんですけど、編成強化しっかりしてあげることによって、メガクラブもひっくり返すことができますし、やっぱレイジがいいですよね。メガパンチ自身にそこそこの火力があるっていうのと、レイジで火力アップできるっていうのが非常に良くて、で、メガパンチもね、そんなクールタイム長いものでもないし、ウィザードなんか入れてあげればね、高回転で回すことができる。そういったところで非常にいいです。で、あと、ノックバックもね、しっかりと出すことができるので、敵を遠ざけることもできますし、鶴に押し込むこともできる。いろんな、もうほんと汎用性高く、で、体力が1万以上あるので、めちゃめちゃおすすめでございます。次におすすめのヒーローは、アチャクイ。アチャクイはとにかく初突です。もう勝ちたいとか、海賊で試合を終わらせて、宝箱めっちゃ引いてやるとかね、そういった方はね、もうアチャクイ一択でございますね。アチャクイの強みはほんと初手突、中盤くらいまでかな、全然ヒーローをちょこっとすれば勝てるってところありますが、きついポイントとしてはやっぱ後半ですね。メカクラブをめちゃめちゃ敵が連れてきて、軍団で戦ってくるような時っていうのは、X スナイプだけだとやっぱ物足りないね。終盤のこのカニの大群に対しては、ちょっと X スナイプきついところありますので、そこだけ注意ポイント。なので、試合をあんまり長引かせずに倒していく。そういった立ち回りが求められるかなと思います。今ね、やっぱアチャクイ強いし、X スナイプ効果力なので、非常に強いと思います。ということで次、サブキャラ見ていきましょう。良さそうなキャラをね、ちょっとピックアップして喋っていきたいと思います。まずはメイビスっていうことで、メイビスでもいいし、グレッグでもいいですね。どっちもですね。メイビスグレッグどっちでもいいので、1体入れておくと、序盤のコイン稼ぎいいのかなと思います。特にババキン、あとはスパイク、このあたりはしっかりと形を組んでね、戦っていきたいっていうのがありますので、サブキャラを、1体でも多く取りやすいメイビスとグレッグっていうのは入れるといいと思います。で、次が旅商人。これやっぱ強いですね。メイビスで畑引っこ抜いた時もポーション落としてくれるし、もちろんグレッグもね。あとは終盤はメガクラブを大量にひっくり返した時に、そのコインで、ポーションに変えることもできるっていうのがありますので、攻撃速度上がるし、移動速度上がるし、持ってて損はない。別に旅商人の代わりに何を入れるって言ってもね、そんな入れるキャラいないと思うので、旅商人非常にいいと思いました。これもいつも通りですね。で、ポコ。これ必須ですね。もうちっちゃいミニクラブを倒した時に回復できるので、2、3体まとめて倒せば一気に回復っていうところもありますね。これもね、もう言わずもがなの、最強でございます。で、ちょっと良かったなって思うのが、ゴブリン。これちょっと面白いんですよね。そんなになんていうの、普通のエメハンとかさ、スクワットリーグみたいに4分間を活用して編成強化してとかそういった感じじゃないので、中盤あたりで試合を決めちゃいたいなって思ってる方は、このコインをね、もらっていく。星5の場合は12枚もらって、序盤のスタートダッシュ決めてあげるっていうのもね、ちょっと悪くなかったというか、ちょっと味変で遊びたいなっていう人は、ぜひ使ってみてください。次はヘビーですね。これも編成というか、人によっては使ってますね。ホットシューターのサブキャラに対してボーナス HP を乗せれるので、ウィザードに、しっかりとボーナス HP 乗せて、ウィザードは耐久させていくと。で、あとは、ババキンで高耐久編成とか、スパイクのサポテンボムからウィザード守ってあげるとか、そういった感じで使ってる人もいました。悪くはない感じかなと思います。ボウ。これね、ちょっと話しておきたいなっていうのがありまして、ボウっていうのはモンスターに対して攻撃速度がめちゃめちゃ速くなるっていうのがあると思うんですけど、これね、やってみたらわかるんですけど、ひっくり返す前の野生のメガクラブですね。まだプレイヤーに手が加えられてないメガクラブ。
こちらに対しては、モンスター判定で攻撃速度が上がります。なんだけど、一度プレイヤーがひっくり返すと、それは、モンスター判定じゃなくなって、ボウの攻撃速度上がんないんですよね。なので、基本はボウ悪くないんだけど、中盤以降、どのメガクラブもひっくり返されてきたなっていう時には、そんなに火力出してくれるっていう感じじゃないので、そこは一個注意ポイントかなと思いました。で、次はレアキャラ見ていきましょうか。まずは、衛星兵ですよね。これね、非常にいいですね。特にババキン編成に関しては衛星兵が良くて、とにかく耐久したいんでね。で、あと試合の最後の方って宝箱なくなるじゃないですか。鶴が伸びてきて宝箱がなくなってくると、もうサブキャラを新しく追加することができないので、誰もやられてほしくないので、ポコの回復が間に合わないっていう時があったりするので、そういったところで衛星兵が裏で活躍してくれたりはしてます。なので結構おすすめでございます。で、ダイナマイク。これも普通に最強アタッカーなんで言うことないんですけど、一番小さいミニクラブとかをね、まとめてひっくり返してくれたりするところの補助になっているので、入れておいて安牌かなと思います。フランケン、これ超おすすめですね。スパイクが多いので、このスタン攻撃もらった時に、ちょっとでも回復が早くなった方がいいので、フランケンはね、本当欲しくなってきますね。スタン時間が長くなれば、またカニに攻撃されてっていうところありますから。はい、メガクラブの攻撃も痛いですからね、気をつけていきましょう。で、ウィザード、これもね、言う必要ないですね。サボテンボムをちょっとでも多く投げれるし、他のパワーに関してもね、2回目が早く打てるってところありますから、もうこれ言うことなしの、ウィザードさんは最強でございます。入れておきましょう。で、あとは、スーパーレアで行くと、まずレオンですね。これも言うことなしっていうところで、初期サブキャラだろうが、試合の後に取ろうが、普通に強いですね。攻撃力アップっていうのはやっぱりレオン必要ですし、足も速くなるっていうところでね、非常にいい、強いキャラだと思います。で、ラフスさん、これもいいですね。コインがめちゃめちゃ稼ぎやすいゲームモードなわけでもないので、最初に入れてスタートダッシュ決めてあげてもいいし、終盤にとって編成強化してあげてもいい。これ好みで使い分けるといいと思いますが、ラフスさんも非常に優秀でございます。で、あとは、入れてみても強いなって思ったのは、まずバトルヒーラーですね。試合の終盤に編成強化って意味では非常にいいと思います。コイン稼ぎちゃんとやってあげないと、バトルヒーラー3回取ってメガにしにくいっていうのもあるので、そこだけ注意ポイントではございます。で、オプティマス、これ強いですね。耐久力よし、そして2回宝箱を開けば、メガになってくれる。そして地味に回復してくれてるんですよね。これ、ダメージを受けると、スクワット回復ってところがあるので、ほんと、ちょっとでも耐久したい。特にババキンかな。非常に強いと思いました。あとは、B とかもね、ちょっとカニをひっくり返すのを手伝ってくれたりするので、悪くないなと思いましたし、ジェシーなんかを使ってる人も見かけました。で、テイルスも火力高くて、貫通弾打ったりするのでね、攻撃役としては優秀かなと思います。ということで、最後パワー喋っていきましょう。面白かったなとか使えたなっていうのと、あとは普通に強いのを喋っていきたいんですけど、まずは、ローリングウッドちょっと良かったね。ローリングウッド。ノックバックで鶴の方向に押し込んであげたりとか、あとはミニクラブちっちゃいやつはひっくり返しやすかったりとかで、面白系の一つではあるので、最近始めた方なんかでね、ローリングウッドはレベル2なんだよねとかいう人も、使ってあげてもいいんじゃないかなと思います。で、次は、スケルトンバレル。これ使ってる人もいましたよね。めちゃめちゃ強いかって言われたらね、そんなに強くないなっていうのは個人的な感想なんですけど、適当に巻いておいて、カニをひっくり返してくれるっていう意味では強かったりするので、好きで使ってる人も多いと思うので、それなりのパワーではあると思います。で、クロニワタリ。これもアチャクイの初手突専用ですね。アチャクイで初手突したいんだったら、クロニワタリ一回試してみてください。で、あとはヒールパック。これ強かったですね。特にババキンなんかで耐久したい人は、ヒールパック使っておすすめだと思いますし、あと、ババキンと、ウィザードとバトルヒーラーと、みたいな。すごい耐久編成みたいなのもちょっとね、使ってる人いると思うんですけど、そういったところでもヒールパック良かったりするので、おすすめでございます。で、あとはメガファイボタル爆弾。この辺一緒なんで、同時に喋ると、範囲攻撃で、小さいカニを中心にひっくり返しやすいので、入れといてほんと安牌って感じですね。ブレイジングレート。これも言うことないですね。安牌なんで、はい、非常におすすめでございます。で、次が巨大ヒールステーション。これめっちゃ良かったですね。これはですね、メガクラブを回復することができるし、耐久目的でも使える。で、最後の鶴が伸びきった感じの時では、めちゃめちゃ活躍してくれるっていうところがあるので、ぜひ使ってみてください。で、あとはサイクロンレーザー。これ最強です。もう本当に最強。敵プレイヤーも倒すことできますし、一番大
きいメガクラブですね。こちらも最速でひっくり返すことができるので、サイクロンレーザーはマジで火力役として入れといていいと思います。で、特にスパイク編成の人はね、サポテンボムで動きを止めてサイクロンレーザーで狙ってあげる。これがめちゃめちゃやりやすいので、ぜひ使ってみてください。はい、ということで今回はおすすめのヒーロー、サブキャラ、パワー、この辺喋っていきました。ぜひ皆さんの中でも、このサブキャラのこの使い方良かったとかありましたら、ぜひコメントでお待ちしております。ということで今回はこんな感じで終わりたいと思います。よければ高評価でクリエイターコードまでの応援よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバーイ。